何なのよこの屋敷。愛ちゃん、愛ちゃんいますか。私たち死ぬかと思った。もう死んでますけどね。ナイス、よかった。ちょ待て待て、これは無理って。のんきなことばか言ってばっかりのゾンビはドンキで頭パッカーンだ。あたしら終わってんだよ。もう何も変わりゃしねえよ。おい、そこで突っ立ってるてめえらもだよ。できっこないとか言ってんじゃねえよ。最高の才能持ってるくせして何も死ねえで諦めちゃただの敗北。できない理由考えんじゃねえ。できる方法見つけようぜ。ボロボロのゾンビが本気でやんなら心はまだまだ腐りゃしねえ。もうゾンビですけどね。遅いですね。夕霧さんも呼びに行ったままですし、諦めたんでしょうか。私はそれでいいと思います。アイドルは徹夜でどうにかなるものじゃない。それにそんな即席のものお客さんに見せるべきではありません。即席でも本気ならそれは伝わる。本気ならね。わーし、やってやんぞ。何？踊らんゾンビはただのゾンビだ。あんたが思ってるほどアイドルは甘くない。だからどうした。うまくいきっこないって言ってるの。本気でそう思っているのか。当たり前でしょ。ならばなぜお前らはアイドルだった。あいつらはゾンビだが生きようとしている。お前らはいつまで腐ったままでいるつもりだ。しまいましたね。愛ちゃん、純子ちゃん、今日はありがとう。二人がおらんやったら誰も足を止めてくれんやった。それで愛ちゃんと純子ちゃんは本当にすごくて、私たちにアイドルなんてできんかもしれんって。おやすみなさい。今日は本当にひどいコンサートでしたけど、一人じゃないというのは思ったより悪くなかったです。お疲れ様でした。
気乗りはしませんが、私はずっと一人でやってきました。正直今もグループでの活動に戸惑いを感じる部分はあります。ですが皆さんが本気で取り組むということであれば、私も努力しないといけませんよね。純子ちゃん、ただし私は無理だと思ったらすぐに抜けるからね。諦めない。初めて着る T シャツ以外の衣装がこれなんですね。いずれちゃんとしたの着るためだから。電話を。はい、では早速スタートしていただきましょう。ストップ。やっぱりちょっと遅れちゃうな。ごめんなさい。大丈夫、私がフォローする。新曲。情けないです。ここは私の歌割りなのに。テンポ早いしね。決めどころでバシッと決められるように体に叩き込んでいこう。これだけの会場でコンサートを開くには、当然それに伴う実力が必要なんです。うん。希望的観測はやめて、謙虚に一歩一歩進むべきです。ごめん。わかるけど、昔と違ってそんなじっくりやってる余裕はないの。まずはとにかく多くの人に知ってもらわないと。もともと私がいたグループだってデビューから1年後には数万人の前でやってたんだから。1年？それでお客さんは満足を？最初から完璧なんて求めてたら何もできない。むしろファンは私たちの成長過程を見守ってくれるし育ててくれるの。それって、そりゃあもちろん毎回全力でやるのが大前提だけど。2号3号からお願いします。何ですかこれ。自分の列に並んでくれてる人たちと一緒に写真を撮るの。え、じゃあ出番だよ。前での撮影になります。無理です。こんなことできません。純子ちゃん、何言ってんのよ。早く。嫌です。あんたんとこ一番多いのよ、分かってるの？ステージの上からファンを魅了するのがアイドルです。これのどこにアイドルがあるんですか？何をやったか純子が一番分かってるはずよ。仕事の放棄はあんた一人の問題じゃない。あれが仕事だって言うんですか？立派なね。あんなハレンチな真似私はしたくないです。いい、私たちはまずいかにファンに知ってもらえるか、身近な存在になれるかが大切なの。それです。昨日もデビューから1年でと自慢していましたが、ファンに媚びさえすれば実力が伴わなくてもいいと思ってるんですか？はあ、誰がそんなこと言った？喧嘩売ってんの？その辺にしとけよ。愛ちゃん、純子ちゃん、ファンの方との関係性を考えるべきだと言っているんです。それが分かってないのはあんたでしょ。とやす、たやす、私と水野さんたちとではファンに支えられているの意味が全く違うんです。アイドルはファンの善意に頼ってやるものではありません。何時代遅れのプライドをひけらかしてんのよ。時代遅れはお互い様じゃないですか。これから本当にアイドルやってくなら、あんたのその考え方は邪魔になる。ちょっと言い過ぎじゃねえか。おい、はい。明日の天気予報は晴れのち曇り、ところにより雷雨。サガロックのステージは荒れる。水野愛は野外ステージの落雷で死んだ。あそこに立っていたんですね。水野さん大丈夫、私がフォローする。大丈夫、私がフォローしますから。熱くなれない、起きてぶつかっていた日も
ともない。私たちゾンビですから。始まったな。最後までちゃんとして。アイドルは笑顔を届けるものですよ。リリーの件はあの子だけの問題じゃない。私と純子なんか特にね。確かに名乗ってないとはいえ不安になりますね。答えならもう出てるでしょ。お？あるじゃないですか、私たちだからできる方法が。まずはあいつんとこ行かなきゃね。未だかつてそこまでおじいちゃんおばあちゃんが見に来るアイドルっていたんでしょうか。さあ、私は聞いたことないけど。バイ。アイちゃんも純子ちゃんも夏のサガロックが終わってから表情が柔らかくなった気がする。ああ、まっこと何もないでありすね。私、ここで過ごす自信ないです。食べれるものを探してきしょ。とにかく、動かないことには始まらないわね。ええ。スペースは空く分、私と純子も大きく動けるし。そうですね。やるぞ、上手にやるぞって頭がいっぱいになっとって。おかえり、アイちゃん。おかえりなさい。おはい、お土産。トノタマスルメ。はーい。アイちゃん、こら、みんなで食べなきゃね。どうも。おう、アイ、ちょうど水道開いたぞ。ありがとう、浴びてくる。何よ、さくら。いいんじゃない。慣れも大事だけど、いつも適度な緊張感がないとダメだし。いつの間にか周りを巻き込んでしまいますよね、さきさんは。なんかあの暑さに当てられるのよね。アイドルは誰かを好きになっちゃダメなの？ダメですよね。それでもっと輝けるならリリーは別にいいと思う。いいんですか？頭から否定はできないかな。そうなんですか？まあ実際に付き合うとなると話は変わってくるけど、ただ純子の時代からアイドル同士が隠れてっていうのはあったみたいよ。あ、そうなんですか。アイちゃんも好きな人おったと。言うわけないでしょ、そんなの。アイちゃん、小太郎さん、そろそろお風呂上がりそう。アイさん、なんでもない、もう終わるから。今日は何を見ていたんですか？いろいろよ。芸能界とは常に生き馬の目を抜く競争の連続。停滞はすなわち死と同義。今回だけだから、この経験もエキスタへのリベンジにつなげよう。純子、みんなのことお願いね。この中で純子が一番ベテランなんだから。はい。お前一人いなくたってフランシスは立派にやってみせます。大体ステージの方は純子が見とるやろが、お前信用しとらんのか。純子は厳しい時代にたった一人でトップアイドルの世界を生き抜いてきた。あい愛さんがもし私の時代に生きていたら、きっと一人でもトップアイドルの座を掴んでいたでしょうね。あ、私もしっかりしなくっちゃ。気づいたんでしょ、あなたにはフランシュシュはふさわしくない。フランシュシュ3号、アイアンフリルに入りなさい。アイアンフリルこそがあなたの立つべき唯一の場所よ。純子ちゃんも大変なんだよ。愛ちゃんがソロ活動を始めてからなんだか怖い顔してること増えたし。愛さんにとって
一番ふさわしい場所は。純子？あ、何してるの？こんなところで。練習は？すみません。何かあったの？いえ、ちょっと休んでいただけで大丈夫ですから。みんなと喧嘩でもした？本当に何でもないんです。愛さん、この後もお仕事ですよね。心配しないで頑張ってください。ごまかさないで。何があったの？愛さんは今のフランシュシュよりもアイアンフリルだった頃の方が良かったのでしょうか？何言ってるの？あんたがそんなじゃみんなだって不安になる。今がフランシュシュにとってどれだけ大事な時か分かってるでしょ？エキスタの二の舞にするつもり？そんなことないとは言ってくれないんですね。あ、愛ちゃんおかえりなさい。純子ちゃん見らんやった？もうすぐ夕ご飯ちゃけど。愛のバカ野郎！愛さんが出て行ってしまうかもしれないんです。フランシュシュはふさわしくないと。愛さんのいないフランシュシュなんて考えられません。でも愛さんの才能を考えたら、輝けない自分を諦めるための言い訳を、自分で作った枷のすべてを、欲しいものがあるのならすべてを壊して奪い取れ。ゾンビだろうとなんだろうと。リターンズ！打ち壊せ。あなたにもわかるはずよ、自分が立つべき場所が。うわ、ちょ、3号はフランシュシュのメンバーです。絶対に渡しません。ソロ活動の間、外からフランシュシュを見ていろいろ気づいたこともあるし、これからの活動にフィードバックしていきましょう。それは楽しみですね。ぜひ詳しく聞かせてください。今回のツアーできらびやかでありすな、都のテレビは。これがゼロ号さんのお金だとしたら、借金返せちゃうんじゃないの？なんでちゃんと確かめなかったのよ。生きてる女子高生連れてきたってただの犯罪者じゃないですか。あ、そっか、この子どっかで見たことあると思ったらライブだ。こういう瞬間って突然やってくるんですね。どうするのよ。皆
なテンション上がっとるし、どこ見ても楽しい。そうやって調子に乗ると足元救われるから。油断は禁物、気を引き締めていきましょう。ベストアメニティスタジアム、トススタジアムよ。あ、アイちゃん。ありがとう、大丈夫。そんなことより大きさの問題よ。確かその収容人数は約2万5000人だ。2万5000。アルピノ50個分じゃん。ほんとポジティブバカばっかり。やるからにはアルピノ以上に最高のパフォーマンスを見せる。生半可な気持ちでは絶対に失敗しますからね。叶えてやろうぜ。なんかあったら私がぶっこんでやる。肩書きは総長でも心は特攻隊長やけんな。総長じゃなくてリーダーね。うん、いや怖えよ。姿が見えなかったので様子を。ああ大した話じゃない。大丈夫です。私もフォローしますから。盗み聞きは良くないと思ったのですが。ちょっと、そんじゃ景気づけに集会でもやっか。だからレディースじゃないって。本当にすみません。別によかよか、あんたらも大変やけん。お腹空いとったとね。食べな。あら、まあまあまあ。私たちが勝者になるにはまだ早い。私たちにとってはこのエキストすら通過点です。